3つ当てはまる。3つってか、期待がして狭い。嫌い。1エール。セオン好き。全部当てはまる。だからこれ。神じゃん。店員とは対面だから。これ、ほんと？熱い鍋を乗せても大丈夫。120エルだから使いやすいサイズ。やば。LED 灯で来ないが明るいね。これ、夜も使える。静かだから夜も安心。これ、本当っすね。気になったらリップからね。